はい。それでは、6月2日のオンライン学習を始めていきましょう。今回からは、ポイントノートという、教材をね、ホームルームで先生方に配布していただきましたが、それを使って、話をしていきたいと思います。はい。これまでのオンライン学習を受けて、もらえた人には、復習の形になります。ね。で、そちらをやっていただくということになりますので、ね、分かっていてください。ちょっと説明が分かりづらかった人もいるかもしれませんが、端末の剥ぎ取れる、ね、テストを提出するということに、なっています。ね、確認テストのような形になってますけども、それを提出いただくことになってます。ね、そのために、別のページで、復習を行っていきましょう。ね、この16ページ、開いていただいて、ここで、いくつかお話ししたら、その後、自分で、そちらに取り組んでいただければと思います。はい。それでは、そもそも因数分解とは何だったかということから話を、始めていきたいと思います。因数分解とは与えられた式をですね、ほにゃほにゃらの形にすることということで、ここまでちょっと、オンライン学習の時には、復習できませんでしたが、改めて、どんな話でしたかということですけれども、これは中学校でやった通りですね、掛け算の形にすることを因数分解というふうに呼んでます。具体的な形としては、丸足す三角足す四角という足し算があって、こいつを、カッコかけるカッコ、ね、カッコの2つの間にはかけるが隠れておりましたけども、ね、掛け算の形にするよというのを因数分解というふうに我々は呼んでおります。はい。それでは基本の形を、復習をしていきたいと思います。これは中学校の復習ですね。基本の1。共通する文字でくくるよと。これ一番基本ですね。一番簡単なものです。はい。例えば、例題の29の括弧1を見てください。ね。ax 足す 7x。ね、これを因数分解してくださいと言われたら、同じ文字 x が、両方についていますので、この x を、ね、まとめて、前に出して、ね、で、カッコでくくってあげるよと。はい。ということで、x カッコ a 足す7。カッコ閉じる。ね。で、ちょっとよくわからんよっていう人は、ぜひ、一回展開をしてみてください。同じ形になると思います。ね。ということで、これを、共通する文字でくくるというふうに、我々は呼んでいますよと。ね、これが、因数分解の一番の、基本だと思ってください。はい。で、ここには、かけるが隠れているよ。なので、掛け算になっているよということも、確認をしました。はい。基本の2です。展開公式の丸1、もしくは丸2を用いる方法ですね。2乗の公式なんですけれども、こちらについては例題30に、問題がありますけれども、これは、ここから先で出てくる、2つの方法で、代用ができるので、これについては今回割愛させていただきます。もしよければやってみていただく、公式を見ながらやってみてもらってもいいですが、この後出てくる4番と5番、ね、を使って、今回はやっていただければと思います。ね、詳しいことはまた、出てきてからね、話をしたいと思います。はい、基本の3番です。展開公式の3番を用いる、問題ですね。どんな形でやったかというと、公式の3はこんなんです。2乗引く2乗は、足し算と引き算の掛け算だと、ね、いうような形になってるんですけれども、こちらを使いましょうと。はい、例題31の括弧1を見てください。ね、こんな問題がありますね。x の2乗マイナス36。はい。36は6の2乗ですね。はい。ということで、展開公式3の左側の形と同じ形だということが分かってもらえると思います。A が x、B が6なので、はい。こんな形で因数分解ができるよという方法がありましたね。はい。最後に、基本の4です。はい。展開公式4を用いますよと。で、これは、皆さんも、中学校の頃から馴染み深いやつですね。足していくつ、かけていくつになる数字を探しましょうと、ね、いうものです。はい。例えば例題の32番を見てください。x2 乗マイナス 2x マイナス8。ね、これを、因数分解してくださいねっていう問題なんですけど、x の前の部分、マイナス2。ね、足してマイナス2になるもの。そして、最後の数字の部分、マイナス8。
ね、これがかけて、なる部分という話でしたね。はい。ということで、足してマイナスに、かけてマイナス8になるものを探しましょうと。はい。これ、全部出します。はい。ただ、最初に考えるときにですね、ヒントですね。これがコツですけれども、掛け算から探しましょう。掛け算から探しましょう。ね、両方同時に探すのちょっと難しいので、掛け算から探すのがいいかと思います。はい。そうすると、この4つが、候補として挙げられます。で、掛け算がマイナス8になるものが4つ並びました。はい。この中で足し算がマイナスになるものを探してくださいね。はい。ということで、2とマイナス4。ね、というのが、出てくるかと思います。はい。それを x の後につけて、x 足す2、x 引く4と、ね、いう形になると思います。はい。なぜ掛け算からっていうことですけど、これはまあ知ってる人多いと思いますが、掛け算の方が圧倒的にね、候補が少ないからです。ね、絞れる掛け算から先にやるのがいいかと思います。はい。最後に基本の5です。これが、オンライン学習支援で新しくやりました、たすき掛けという方法でしたね。はい。詳しいことは、アーカイブにしてあるので、YouTube の方で動画を見ていただければと思いますので、ね、こちらの、今回はね、復習の形でやっていきたいと思います。はい。例題の34、括弧1番を見てください。はい、こんなものですね。2x2 乗マイナス x マイナス6イコール、ね、これを因数分解してくださいと、いう問題です。はい。どんな形を作るのかと、いうことでしたが、たすき掛けというのはこういう形を作りましょうという話でした。はい。左側の四角2つには、かけて2になる組み合わせを入れましょう。そして、その右側の四角には、かけてマイナス6になる数を入れましょう。はい。とりあえず適当に入れてみました。はい。そして、この、数字をですね、斜めに掛け合わせて、例えば上で、あれば 2×2、ね、下であれば 1× マイナス3ということになりますけれども、掛け合わせた数を一番右側に書いてください。はい。そして、最後に、この一番右側の四角を足したときに、ね、きちんとこの x の前の数字、今回はマイナス1ですね。になっているかどうかということを確かめる方法でしたね。はい。今回足して1なので、ね、残念ながら、間違っています。で、これがきちんと、一致しているものを探すと因数分解ができるという方法でした。はい。まあ、今回はこんな形ですね。入れてみました。はい。2、1、3、マイナス2というふうに入れると、ね、最後、合計がマイナス1になっているかと思います。はい。ということで、この形をまずは作ればいいよということでした。はい。ただ、最後はですね、カッコカッコの形にする目的ですから、これをカッコの形にするには、はい。左側の数字に x をくっつける。そして横方向に見てあげるんでしたね。はい。ということで、上の段は 2x 足す3。下の段は x-2。これがそのままカッコの中に入りますよと。はい。ということで、これで因数分解完了ということでした。はい。ちょっと、見たけど忘れてしまったという方も、もう一度、たすき掛けのね、動画を見ていただければいいかと思います。はい。そしたらですね、今日は、少し発展した形も見ておきたいと思います。発展型1ですね。はい。置き換えを用いましょうということで、ただこれはすいません。まず展開を先に見ていきたいと思います。因数分解ではなく、展開の方を見ていきます。はい。例題36の括弧1番を見てください。こんな形ですね。3つのものの2乗という形をしています。で、これを展開してくださいねということですね。ね、普通にやれば、x たす y-3 かける x たす y-3 を、分配法則で、ね、掛け算をしてくれればいいんですけど、まあ一応工夫しろということですので、ね、少し工夫をしていきたいと思います。はい。この x たす y という部分がですね、とりあえず、2つ、ね、文字が含まれているので、この部分を大きい文字 A に置き換えましょう。
こんな感じですね。はい。それを、展開していくことにしましょう。そうすると、中身がですね、2つになりましたので、これそのまま、これまでの公式、こいつですね、が使うことができます。はい。公式適用すると、こんな感じになります。で、それからもう一度 A というところに、ね、先ほど X 足す Y を A にしたので、逆に戻してあげましょう。こんな感じですね。はい。最後に、括弧が、2つありますので、この括弧を開いてあげましょう。前のね、括弧は先ほどの2乗の公式。ね、後ろの括弧は分配法則で外してあげると、こんな形になると思います。はい。この工夫が、早いかどうかはとりあえず置いといて、2つの文字を1つの塊として見るということが、大事なことだということが分かっていただければと思います。普通にかけた方が楽やなという方もいますので、ね、これは次のをやる、ための布石だと思ってください。はい。それでは本番ですね。発展型の、丸2というか因数分解を見ていきたいと思います。置き換えをしていきます。はい。例題の37番の括弧1を見てください。例えばですね、もうこんな形で、ね、問題が出てるわけですけれども、これを因数分解してくださいねという問題です。大体の人はこれを見たときにですね、展開するんですね。左側の2乗を展開、ね、右側を、分配法則で展開ということを、考えてしまうんですけれども、ね、展開ではなく今回は因数分解せよという問題ですので、掛け算の形にするのが目的です。はい。もう大体勘のいい人は気づいてるかもしれませんが、というか最初に言ってますので、置き換えをしましょう。x たす y を、先ほどと同じように、大きい文字 a というふうに置いてあげましょう。そうするとこんな感じですね。はい。そうすると、格段に見やすくなるわけですけど、a の2乗足す 2a となりますので、一番最初に基本の丸1であった共通するものでくくることができます。はい。こういうことですね。どちらにも A が掛け算してあるので、括弧 A 足す2と、こういうふうに、因数分解ができますよと。はい。最後にこの A を戻してあげれば、これで因数分解完成です。ね。簡単ではないですか？どうですかね？これも中学校でやってる人もいるかもしれませんが、何がいいかということですけども、改めて、因数分解と展開と、いうののちゃんと違いをですね、理解してもらえると、ね、先に展開してしまうとですね、ここの形まで持っていくのだいぶ、苦労します。なので、すでにある形を、ちょっと工夫してですね、因数分解するということを考えてもらえるといいかと思います。はい。はい、それでは本日の宿題です。最初に申し上げた通り、巻末の練習問題第3、4回、ね、第3回と第4回を、やってください。特に第4回の方が少し難しいかもしれませんが、回答をすでに渡してありますので、ね、そちらを参照しながらやっていただいて結構です。わからないので、諦めるんではなく、わからないからこそ、回答を、きちんとですね、書き写してくれれば、それで、結構ですので、一度書いてみてください。ね、答えを写していけないってことではなくてですね、一度自分で考えて書き写してもらうのは、全然問題ありません。はい、ということで、丸付け、というか、答え合わせをしてもらってですね、剥ぎ取って、明日のホームルーム、6月3日のホームルームで担任の先生に回収してもらいますので、忘れず持ってきてください。はい。ということで、本日は以上です。ありがとうございました。